あるものが届きました。え、以前有楽舎チャンネルさんの方でテスター募集っていうのがあったんですよ。そちらに、選ばれまして、ありがたいことに。わあ、すごい、ありがとうございます。愛って成長しか生まないんで、まあ憎しみも生むけど。おお、知ってるんすね、愛、うん、愛しか知らんから。すごっ。はい、どうもこんにちは、みおりです。いつもお世話になっております。そして、今回のカメラマンがまとまるくんです。八丸、八丸さんか。消しゴムじゃないって。本当は、いやいや、人間よりの消しゴム。違う違う違う、消しゴム体型よりの人間。いやいや、そんなことないでしょ。そうか、まとまるくんじゃないんだ。そうだよ、今日まとまるくんだと思ってたから。いや、やべえ、ちょっと張り切って文字いっぱい書いてやろうかなと思って。ああ、消させようと。八丸、八丸さんか。うん、すいません。じゃあ八丸くん。いやいや、まとまるくんじゃないですか、それはもう。確かよ、角っこ削れてるし、ここ削れてない。いやいや、削れてない、丸いけど、別に角張ってない。違うんか、もともとそうだから。あ、ごめんなさい、ちょっと、うん、オープニングの方がまとまらなかったですけども。はい、いや、吐いて。ごめん。あ、まあまあ、そうか、八幡さん。はい、すいません、八幡さん、お願いします。はい、伝説作っていこう。あ、消えてくれ。いやいや、消しゴムじゃないんだから。久しぶりに八幡さんと、ああ、カメラマン、そうですね、そしてお願いしてるんですけども、はい、久しぶりですね。まあ言っても1週間とかだけどな。まあでも1週間ラグが空くって結構ですから。あ、まあでもしょっちゅう遭遇しちゃってるから。でも、いや違う、ポッポか俺は。そう、しょっちゅう遭遇。確かにポッポがポラッと出るけど。まあでも八幡さん久しぶりなんで、はい、ちょっと楽しんでやっていただけたらと思うんですけど。はい、ものによりますけど頑張ります。いやでも多分テンション上がると思う。本当に。はい、今回あるものが届きました。えっ、おぉ、楽しそう、これは楽しそう。はい、やっぱ届くのって楽しいですからね。はい、はい、じゃあ早速出しましょうか、まず。なんだろう。はい、本日届いたものこちらです。はい、おぉ、まとまるくんみたいなやつ。四角でね。はい、いやいやいや、まとまるくんやらせろ。いやいやいや、よくないって。あ、ごめんなさい。すいません、いただきもんだから。あ、そうですね。まあまあ、外枠なので、すいません、うん、許可はいただいたので。いや、違う、はい、今のボケの。はい、いや、聞くなよ、恥ずかしいから。はい、ということでこちら、届いたんですけども、はい、この中身っていうのがですね、以前有楽舎チャンネルさんの方でクワガタカブトムシのマットなどの、まあ、用品、はい、の試作品を深山農園さんというところと、はい、一緒に作り始めますみたいので、はいはいはい、テスター募集っていうのがあったんですよ。まあレビューみたいな、はい、そちらに、選ばれまして、ありがたいことに。わ、すごい、ありがとうございます。いや、ありがたいですね。すごいな、はい、あの有楽舎の。いや、そうですね。だからまあメインは深山農園さんなのかな。なるほど。だから深山農園さんが、と、店長が、まあ店長もカブトムシクワガタ大好きなんで、はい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 、なので、まあ店長っていうとちょっと山口店長が出てくるのは僕のチャンネルじゃややこしいんですけど、有楽舎の店長が、はい、まあ仲良しで一緒にタッグ組んで、はい、これからクワガタカブトムシの用品、役に立つものっていうのを作っていきましょうみたいな動画があって、そこで、募集かけてたんですけども、はい、そこをまあ僕も送って速攻で、はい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 、で、そしたらまあ、選んでくださって、ありがたいことに。まあただ僕はね、正直そのレビューとか、うん、そういうの結構苦手なので。なんで引き受けたの。テスターでしょ、だってこれ。はい、いや、それ言われちゃったら。まあでもなんかそのゼロから始まるものに関われるのってすごいワクワクするじゃないですか。うんうんうん、だからまあ精一杯そういうのは動画も含め、動画外でもちょっと協力できたらなとは思うんですけど。はい、早速そのこの中に試作品が入ってるので、はい、開けていきましょうか。わかりました。はい、ちなみに、マットと朽木、朽木、産卵用の木ですね。はい、が入ってるみたいです。おお。緊張するよな、これ。緊張しますね。有楽舎の店長さん入ってたりしないですかね。入ってないでしょ。収まらないよ。難しいのか。忙しいとかそういう問題じゃなくて。あ、違うんです。このキャパ的にも無理だし。キャパ的にか。そう。じゃあ参りましょう。はい。いや、ドキドキ。あ、なるほど。はいはいはい。この箱は僕の家から持ってきました。僕の家に届いたんで。あー、なるほど、はい。なので今日ちょっとバッグ的な感じでこれ持ってこっちまで来たんですけど。はい。すいません。鬼滅の刃の考察本が入ってました。あ、びっくりした。すいません、それが送ってきた。いやいや、違う、入ってないです。入ってないですけど、うん、これ産卵着とかじゃないので。そう、今日買って、うん、こっちに置きたいから。あ、マジでか。これ普通に持ってきて、ややこしいって入れちゃってました。今じゃなくてよかったし。確かに、ちょっと今日は見守ってもらって。そう、はい、こっからですね。はい、はい、ここからまず産卵着出しましょうか。はい、2本入ってました。おお、はい、
こちら、はい、くぬぎな、なんなのかな、くぬぎかな。まあでもめちゃくちゃ柔らかそうで、芯も少ないし、ここら辺の硬い部分、はい、柔らか、めっちゃ柔らかいですね。柔らかい、うん、柔らかいと、なんか硬いやつより柔らかいやつの方が、なんだろう、いろんな種類に使いやすい。あー、まあ硬いのは硬いので好む種類もいたりするんですけど、はい、それの中で言ったら結構柔らかくて良さそうですね。はい、まあこういう穴とか、まあこういう、なんていうの、黒ずんじゃってる場所とかには、まあ産んだりとかあんまりないので、はい、こういうのが少ない方がいいんですけど、まあでもこればっかりはね、正直、例えば口木、はい、どのお店に置いてあっても、うん、例えば10本に1本ぐらいこういう風になってるんで。なるほど。そう、だからこれの率が減ってたらすごいいいよね、うん、あー、安定性があって。そうですね。あとはもうこの柔らかいとか、うん、正直硬いとかも結局どのショップとかでも10本に1本硬いやつとか、はい、芯太いやつとか、うん、芯が、少ないやつとかたくさん入ってくるんで、はいはいはい、正直そこの部分に関してはもう100本来て100本芯が少ないいい材っていうのはまずありえないから、うんうんうん、そこは何とも言えないけど、まあこれに関しては柔らかそうで使い勝手良さそうですけどね。こっちもこっちも同じように、うん、サイズ感もいいし、ちょっと違うね、はい、長さが。確かにサイズやっぱその中ケース、うん、13、4センチぐらいで均等に切られてる方が嬉しいかもしれないですね。あーとか、まあ、使うのとしては、はい、分けられてる方が、はい、だからこのサイズはこのサイズで中ケースにこう縦で置けたりするから、うん、その分4つ置けたりとか。ああ、なるほど。そういうパターンもあるから、これはこれでいいですけど、だからなんか分けてとか販売されてたら嬉しいかも。あ、そのサイズごとに選べて、はい、今思ったことですけど。おー、いいね。でもなんか思ってたより全然良さそうな木で、はい、これだったら、まあ雑虫とか入ってる可能性があるらしいので、うん、まあ口木全部ですけど、だからまあ冷凍処理とか熱処理とか、はい、うん、で、まあ、雑虫の中にいた場合のために処理して、まあ、使おうと思います。多分これだったらちょっと僕二股系が今多いんで、はい、二股系に使ってみようかな。あ、いけそうですね、二股だと、はい、これまあ灰でバクテリア剤にしてからになっちゃうんですけど、まあ、反応してくれると思います。おー、あ、でもここもいいですね。これ穴開いてますけど、まあ、これも多分まあなんか虫が食ったとかだと思うんですけど、はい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 、小銭とか入れれそうで。いや、貯金箱は嬉しいけど全然使わないでしょ、それ。ああすいません、はい、新たった。あ、いやいやいやすいません。いや、大丈夫って、はい、本当テスターでそういうことだからな。そうですね、うん、なんか、まあこれ穴開いてるとちょっと100円入れちゃう人とかいるかもしれないから。そういう心配ないけど。ない方がいいかもしれない。いや、子供だから入れちゃうかもしれない。確かに。まあ、この穴とかはまあ別に関係ないですから、はい、まあでもこういうので中空洞になっちゃってるとかいうパターンもあるから、こういうのが少ない方がいいのかなっていう印象はありますけど。で、あ、そうだ、店長の、あ、店長、まあ気安く言って申し訳ないですけど、はい、店長さん、あの有楽町チャンネルさんの方ではテスター募集みたいなので、あの口木が濡れてる状態で送りますって言ってたんですけど、結局乾いてるっていうのはあるかもしれないですね。まあでもそこは多分、まあ乾いてた方が多分何分買っていい部分もあると思うんで、はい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 、乾いてる方がいいかなっていう印象ですかね。あの加水されてる状態の方が、まあ、速攻使えるから便利かもしれないですけど、はい、やっぱどうしても水分あるとちょっと口木の劣化しだしたりとか、うん、まあ、カビ生えたりとか、まあここ皮がついてれば、まあ、そんなにカビないと思うんですけど、はい、そういうのあるから、まあ、乾いてて来た方がいいと思う。そっか、しばらく先使うんだったらその方が、うん、そうですね、結局加水すれば大丈夫なんで、ひとまず、まあ、はい、とりあえずそんな感じ。口木が2つ、はい、そしてこちら、これすごい、はい、こうやって入ってるんだ。そう、これはまあテスター用じゃない、試作品サンプルだから、はい、ゴミ袋みたいな、厚手のゴミ袋みたいな感じで入ってましたけど、多いね、多いっすね、すごい。前も出てたけど、はい、プレーンってのがいいね。まあ確かに、まあ一回見てるんですよね、実はね。そうだよね、僕ら。そう、まあそれはまた後に多分上がると思うんで。 あっちの後なのか、後になると思います。あ、ごめんごめん、じゃあ、はい、後に上がると思うんで、そちらはそちらで楽しみにしてます。はい、これプレーンっていうのがいいですね、うん、はい、食べ物とかですか。そう、聞かないから。ミキプレーンね。プレーン、あ、ありがとうございます。ありがとうは言うな、絶対。いや、気持ち悪いアクションしかない。これまあ、何リットル、20リットル25ぐらいか、25リットル分ぐらい。結構多いですけど、あの目がめっちゃ粗いですね。粗い、ああ。
確かに、まあ、多分粉砕してちょっと発酵させたって感じですかね、うん、まあ、パッと見結局実際ね、だから正直僕も、うん、なんだろう、市販の評判いいマットとか、うん、自分の中で使ってみて良かったマットみたいなのしか使ってないから、はい、正直こうどうすれば良くなるとかは正直あんまり言えないんですけど、あんまり見たことはないですね。ああ、だからそうですね。土と違う。はい。まあ、粗めって言ってもここまでではないというか、粗めって言ってこれよりも粒子が細かいってなると。はい、それより大きいのはちょっと幼虫の栄養吸収に支障をきたすからなのかも知れないのかなっていう。やっぱ粗すぎると、まあ、粗めの方がちょっと劣化が少なかったりとか、はいはいはい、劣化するスピードが、細かいよりか遅かったりとかそういうのはあるんですけど、粗すぎると幼虫が食いづらいのかなっていう印象もあるから、もうちょっと微粒子の方がいいのかなっていう印象ですね。まあでもカブトマットとかだったら、まあこれでも全然大きくなると思うし、あとはもうちょい発酵してた方がいいですかね。そう、見ただけでわかるんですよ、うん、あともうちょっと色味がもうちょい黒い方がいい気は。ああ。からまあまた添加剤入れて、うんうんうん、ちょっと水足して、多分水足しすぎると良くないから、もうちょい水足して添加剤入れて発酵させたりとかした方がいいかな、うんうん。まあ、これ自体がまだ開発段階なんで、そうですね。ここから、はい、だから多分そのキノコ園みたいなとこあるから、はい、キノコもやってるらしくて、それをそのキノコの菌のブロックとかみたいなのを粉砕して、はい、カブトマットに使えないかっていう感じでスタートしてるんで、多分それを粉砕しただけだと思うんですけど、はい、ああ、なるほど。もうちょい細かい方がいいのかなっていう印象。まあ家に来てからでも、まあ発酵をもっと進めるとか、はいはいはい、使う前にちょっと水分足して置いといて発酵させるとか、まあこの状態で発酵するまで待つとかあるんで、うんうんうん、実際こっちでもまあ別に発酵が弱いなってなった時は別に発酵するまで待てばいいだけっていうのはあるんで、はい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 。でもカブトマット、ヘラクレスとかで使ってみたいですね。おお、ヘラクレスならね、確かにね、たくさんいますし、はい。まあでも産卵セットにはどうなんだろう、水分含ましたらどうなんだろうな、ちょっとそれも分かんないけど、はい、こんだけ粗いとちょっと固めづらそうっていう印象はありますけどね、産卵セットにするとき。でもまあこれ多分幼虫だったら、まあある程度は大きくなるんじゃないかな、おお、そのとは思いますけどね。まあ僕ん家血統系のやつ多いから、うん、ポテンシャルで大きくなってる部分あるんで、うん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 、正直そのポテンシャルの部分考えたら、まあ普通に大きくなる気はするんですけど、見てほら、あとこんな感じで子供の時を思い出せるっていうのがいい点。ちょっとこれ袋詰めしていいですか。袋せっかくならさらに袋詰めします。はい、これまあ気になるからね、どういうことか。あ、魔法出てきた。すいません、トロ船になっちゃいました。ああ、これミモリくん。はい、マジかよ。ちょっとやめてください。虫とかおごれよ、俺にも。試験食らしばっかで。ああ、後ろやめろ、わけわからんって。テスターだから多くの偉い人が見るんだよこの動画。ふざけんなって。すいません、緊張しちゃうから。今のでだいぶほどけた。はい、本当。ほどけたっていうんですか、ほぐれたじゃなくて。間違えた。あ、まあまあ、ね、とかしといて。はい、いや、無理でしょ。あ、ちょっとスプーンで。スコップと手袋もしますね。そうだね、で確かに、はい、粗い感じっていうのは普段三森くんの使ってる土見てると僕でも分かりますね。分かりますよね。まあでも僕もね、その趣味でやってる身分で素人なんで、はい、その参考になればいいなっていうことで言わせてもらってるだけで、はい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 、そう、実際使ってみたらこっちの方がその劣化も少なくて大きくなるとかいうパターンもなくはないから、その見た目の部分なんでね、うんうんうん、あくまでもね、はい、この中に一時管理して、はい、それ袋を何入れ替えることって意味はあるんですか。いや、これはもう僕の管理がしやすいが、あ、ため、ちょっとだいぶ乾燥させてますね。もうちょっと発酵してからの方がいいかな。まあ多分
できるだけ早く送らないとっていうのもあって、はい、発行しきってない可能性もあるんで、急いでるんですね。あとちなみにこれプレーンなんですけど、うん、もう一個牛糞入りっていう、久しぶりに聞いた牛糞肥料として、なんだろう、農家とかで使ってたりするじゃないですか、うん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 、そういう感じで牛糞入りバージョンみたいなのが時期に届くんで、牛糞とか久しぶり聞いたんで正直。あ、今あんまり使われてないですか。使われてないんじゃないかな。匂いがどうかじゃないかな。そうですね、匂いがどれぐらいきついのかっていう、うん、そう、成長速度と精神的負担がその比例したらね、全然いいですけどね。きつかったでも三森くんの家の方でやってよ。嫌ですよ。いやこっち持ってきます。牛糞ハウスしないで。いやいやいや、でももう下に牛糞入れないで。違う、平岡さん、平岡もらすけど、違うか、月一でもらす男一回もらすだけで永久的にやれるかな。それより固まったやつ、多分これだから、これもこれももともとそのキノコが生える、なんていうの、はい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 、ブロック的なの、うん、でそれをこう粉砕してるやつだと思うんですよね。まあ添加剤入れて発酵させる感じかな、うん、まあそのいろいろあるけど、なんだろう、昔だとこう小麦粉とか入れて発酵させるみたいなのなんですけど、はいはいはい、そういう感じで何の添加剤入れて発酵させるのかとか、うん、そこら辺ね、僕ももっと詳しければ、あ、まあでもそこはまたメールでちょっとやり取りさせてもらいますね、はい、あとちなみに、うん、ちょっとこれ余談ですけど、余談、深山農園さんが、うん、まあそのテスターとしてっていうのを多分選んでくださって、はい、っていうので、まあ、メールのやり取りもしてあるんですけど、うん、深山農園さん僕のチャンネル見てくださってるらしくて、あ、これすごいよね、はい、嬉しいですよね、ほんと見た上で選んでくれたってことね。いや、そうですよ。でもまあ10人ぐらいいるって言ったよね、テスターの方が。はいはい、そうそうです。確かに1人ぐらいそういう、確かに、うん、別になんか育成枠みたいにしてもいいですもん、ね、確かにまあでもこれがね、こっからなんだろう、例えば今、うん、例えば来年商品化されて、うんうんうん、でそっからもまたどんどんいろいろあって、まあ普通に昆虫ランバージャックとかにも置かれるような日が来た時にはもう胸熱ですもんね。そうだよね、それ関わってたっていうのだって。ディズニーランドとかでも、うん、結局その開園初日までのなんだろう、準備期間みたいなのあるわけじゃないですか、うんうん、映画とかも、うんうん、だからこれに何だろう、エンドロールがあったら僕の名前も入るってこと、乗るってことでしょ。そう、これのマットのエンドロールがあればね、まあ、空気穴開けて一旦管理します。はい、ちょっと水足してもいいけどな一旦。ああ、確かにどうなるかね、見たいのあるね。ちょっと水足そうかな、やっぱちょっと水足します。はい、いいっすか。わかりました、すいません。でもそう、あの有楽舎チャンネルで、うん、このテスター募集されてますよみたいな視聴者の方がコメントくださってて、はいはいはい、それ見る前に僕やってましたけど、うん、ああなるほど、すでに動いてたんだ。僕ずっと登録してるんで、あの確かにね、あのもうずっと見てるよね、はい、毎日かって言われたらそうじゃないけど、そのもう気になるのとか時間ある時は見てる、うん、時結構、はい、頭丸こめにして頭に鏡餅乗せたよな。いや俺それ見てないですよ。くれんでクリリンが引っ張られるやつエンディングの前がいや、そう、店長さんのチャンネルって、あ、ごめんなさい、うん、店長さんのあのチャンネルやっぱそのバラエティに富んでるから、うん、そのカードショップの、僕カードも好きなんで、うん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 、カードの話もワクワクする、ワクワクするな。それ以外の話も結構多いじゃないですか、うん、万引きのやつとかね、その、うん、結構再生数もいってるやつで言うととか、え、俺最近見たのはあの企業案件、あ、企業、あれすごいですね、面白かった、あんなちょっと裏側なんで聞けて、北斗の件かな、うんうん、北斗の件の時計のやつ序盤のやつめっちゃ面白かった、うん、面白かった張り切って作ったあれ全然めっちゃ編集大変ですもんね、あれほんとすごい。ちょっと水足します、はい、お水を、水足してちょっと、さっきね、なんか固まるか不安って言ったからね、うん、これ多分だいぶ乾燥してるんで結構足します。ふたに入れて、はい、おー、でもなんか色が少しずつ、うん、なんか出る感じの、はい、だからあのベーシックマットって僕、うん、大桑の床材のやつ、あ、使ってたな、あるじゃないですか、はいはいはい、あれがちょっと発酵した感じの感覚ですもんね。あ、じゃあこれに何か混ぜると思う。そうっすね、
なんだろう、まあその添加剤、うん、小麦とかふすまとかいろいろあるんですけど、そういうの混ぜて発酵を促したりとかもあるけど、あと生姜とか足したり、はいはいはい、あとこれを粉砕、もうちょい粉砕できる機械とかあればね、まあそこら辺は多分随時足していくんでしょうね。あー、そのやるってなってから。あ、本当使い切ったからね、はい、やっぱ乾燥だいぶしてますね。まあ劣化しないようにだいぶ乾燥させてたんだと思いますけどね。まあ、水分入れた方が発酵もしやすいと思うんで、うんうんうん、これでもまだ少ないぐらい、まだ少ないんだ、もうちょい足してもいいかな。うん、ちょっとやっぱ固まり方は悪いですね。だこれ産卵セットに使うとしたらもう僕あその個人で、うん、これが届いたんだとしたら僕はそのふるいにかけて、はい、細かくしてから使うかな。なるほど、うん、からまあちょっとコスパはその場合だと悪いか。そっか、一作業というわけだもんね、うん、まあ、幼虫とかだったら普通にこれで使えるかもしれないですけど、せっかくなら一匹も、あでもまあまだ早い。ヘラクレスどれかいるかな、ちょっとヘラクレス入れちゃおうかな。見たいね、せっかくならね。そうですよね、どうだったかの結果も知りたいし。そうですよね、ちょっとこれヘラクレス4月から5月のやつ持ってきたんで、はい、これテスターがさ、はい、みんな意見違った時ってどうなったのね。確かに、でも意見多いやつとか、うん、その工場のシステム的に一番買って良さそうなのかな、やってたのかな。あそういう裏側も気になりますからね、と誰が選ばれたかがね。確かに飯島店長とか、あの辺とか飯島店長とかやってないのかな。ああ。やってたらもういらないもんな、俺もうあとはもうはしゃぐだけでいいから。はしゃぎ枠でも多分しっかりした人いるから、井森くんというおふざけ枠。いや、そうそうそう、だから選ばれたと思うよ。そう、はい、そうだから助かりますわ。それめちゃくちゃ真面目にやる必要ないんだもんね。半分食べてみようかな。やめろって、やりすぎ。これがいずれ商品になる可能性があるっていう、こうワクワクを見てほしいですね、うん、そうだな。こうやっても作られてるんでしょ、多分今までの土も。そうでしょうね。しかもだって僕が小さい頃なんて腐葉土か、うん、腐葉土マットみたいなのかベーシックマットみたいな、その、はいはいはい、大蔵に使うような、うん、そう発酵してないそれの目が粗いやつか、細かいやつ、なんだろう、ほんとパウダー状の、はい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 、やつぐらいしかなかったんで。だからビークワとかも発酵のさせ方みたいなのが目次に書いてあるんですよ。はいはい、大クワガタを大きくさせるためのマット作りみたいな。マット作りは禁止瓶じゃないんですよ、まだ。へぇ、それすごかったですね。でも僕も正直分かんなくて、うんうんうん、そのなんか白い粉入れるんですよ。だからそれが実は小麦粉とか、あそういうやつだったりしてたんですけど。なるほど、まただから20年ぐらい経ったら変わるのかね。いや変わるでしょ。へぇ、だって20何年間でこんだけ進化してるわけですからね、うん、禁止瓶の劣化を抑えるやつとか出てんじゃないですか、はい、使ってるでもキムチとかどうなんだろうね。確かにその辺は変わんないんじゃないかな、ね、確立されてる気するもんな、はい、どこが限界なのかですよね、うん、その禁止瓶の何添加剤とかそういう系がどうなってるかとか、うんうん、あとはシンプルにその海外の虫がまだ買える状況なのかとか。あー、なるほど、そこか。そういうとこも出てきますよ、うん、もうちょい発酵してから、うん、でもよかったんですけどね、ちょっと先走って、はい、うん、そうですね。で発酵してない、発酵が甘い状態の時に入れるのちょっと怖いのがあって、はい、そのこのケースの中でまた発酵する確率が上がっちゃうというか、うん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 、熱を帯びちゃうんで、うん、幼虫が欲しいなっちゃう。あー、なるほど、危険性がっていう可能性が出てくるのはちょっとオス2匹で試します。あー、メスじゃなく、はい、オス2匹。オスが体重乗るってことはもうメスも間違いなく乗りますから。はいはいはい、それでも1匹だけだったら分かんないもんね。そうですね、それも含めて2つ、はい、行きましょうか。それオスですか。
わかんないです。あ、そっか、まあ、わかんないのか。そうなんですよ。最近多分3年になったやつ。3、4ヶ月なんで、まだ孵化して。おー、うわ、でかっ。いいね。お、オスです。オス、おめでとうございます。よかった。あ、ちょっと体重も測りましょう。34。これどうですか。まあここ、これ自体、こっから乗るんで。あ、そうか、まだ全然標準。こっからの、やっぱ、餌食いが大事なんで。あ、じゃあ、ほんとだから試すには、本当にちょうどいいと思うね。ちょうどいいかもしれないですね。穴開けて、穴開けて。粗いから、まあ、育つは育つと思いますけどね。あとは、この水を含んだ状態での、うん、劣化がどんなもんかとか、劣化スピードが速いのか遅いのかとか、遅かったらそれはメリットだし、うんうんうん、速かったらデメリットだしっていう。ちょっとこれ、まあ普段新聞紙挟んでるんですけど、それは動画外でやります。はい。まあ、劣化が遅いとすごいメリットだと思います、僕は。そうか。あ、もう一番あるし、そこが大事って言える。まあ劣化が遅いと、ちょっと多少こうマット交換遅れてもカバー効くんで、はいはいはい。あとはまあ幼虫の餌食いがどれぐらいかっていうのもありますけど、うん、とりあえずこの状態で大きくなるっていう、大きくなるのかならないのかが分かるのも結構でかいかな、うんうん、まあ 3ヶ月後あ、待って、大丈夫かぐらいになりますけど。いやいや、止めるから大丈夫。すみません、使わないでしょ、さすがに。歌舞伎ポーズ。え、歌舞伎ポーズ。歌舞伎ポーズ。サイズは大きくなってますね、しっかり3名にメスでした。あ、残念ながらメスだ。あ、メスだ。そう、女の子多いんだね。で、行きましょうか。はい、どうかな。あ、3名なってる。よし、よし、なんかしかも大きくない。まあ、こんな時にはサイズは関係ないんですけどね、あんまり。おっしゃ、オスで。オス、おめでとう。おめでとうす。やった。よし、オス見つけるまで終われませんみたいになってました。確かに。久しぶりにこのサイズの幼虫、うちではあんまりないんじゃないですか。28。さっきよりは軽い。このサイズの時、僕動画にしてないですもんね。ああ、そうなの。まあ、この動画以降、すごいワクワクしてるんで、僕は。はい。確かに、成長楽しみだな。はい、2つ、両方もう入れました。はい。ちなみにちょっと、せっかくならこれも見ますか。これちょっと糞も混じってるんですけど、うん、僕が普段使ってるラッシュマットがこんな感じで、はい、やっぱ全然違いますよね、粒子。ほんとだ、違うわ、はい。まあ、これちょっと食ってるからあれですけど、確かに細かいね。はい、はい、カブトマットのイメージやっぱこんぐらいかなっていう。粉砕する機械とか導入してもらって、うんうんうん、したらそのよく見るような感じになるのかな。ただ正直ね、そこだけ目指してても意味ないですから、うん、それはもう他にもあるわけですからね、うんうん、なんか新たな発見みたいなのも一緒にできたら嬉しいな。確かにその土じゃないとダメみたいなね。はい、思いますね。こうちょっと概念変わるような、うん、クワガタじゃないけど、そう、実はカブトムシにも禁止瓶的なの使えるみたいなのができたりしたらワクワクしますよ。ワクワクする、それは。まあ、ゼロだからもう何でも言えるというか、うんうんうん、こっからですから。ということで、ひとまずいても立ってもいられず、はい、ヘラクレスのオス2匹一応入れ替えたんですけど、はい、3ヶ月後ぐらいにこの2匹もちょっとまた掘り返して様子見てみようかなと思いますので、そちらの方も楽しみにしていただければと思います。はいはい、そして、まあ、深山農園さんの方は何かあんのかな、ツイッターとか。ちょっと調べてみようか。うん、うわ、うまそう。うまそう。しいたけ、はい、食べたいよね、そこ。やっぱすげえな、深山農園さんの、うん、あの方、深山さんかな、はい、が有楽町の店長さんが、うん、まあ、クワガタカブトムシ好きだから、うん、で、まあ、こういう、まあ、せっかくこういうのあるんだったら、はい、結局捨てるだけだったら、うん、その木の椎茸を生やした後の、うん、もう椎茸を取らないブロックとか、うんうんうん、まあ、もう処分するだけだったら、うん、それカブトムシとかにも使えるから、うん、カブトムシ飼育やったらみたいな話をした結果、もうその深山農園さんの方がもうドハマりしてカブトムシクワガタに。
ハマったのはいいね。そう、ハマって、まあ、これも絶対ちょっとそういうのもやりたいってなったらしいんで。ああ、そう、だからもう愛があるから。いいな。愛って成長しか生まないんで。まあ憎しみも生むけど。おお、知ってるんすね、愛。愛しか知らんから。すごっ。その後知ってます？え、愛の後何があるか。愛の後何？え、知らない。うです。ああ、くだらん、くだらんな。帰ってきまいした。したえ知らんことだ。50号の使い方下手くそだった。今親によっかむと言われてます。懐かしい。すいません。まあ LINE スタンプも発売してるんで、はい、そちらにそれ使えるんでよかったこのそれでも宣伝するな。いやいや、もうか噛んだ時のね、うん、デメリットしかないと良くないですからで、まあ今ちょっと調べた感じだと、はい、ホームページあるので、まあ、ホームページは貼っておきます。はい、はい、なんか今後そのホームページが、うん、もしかしたらクワガタカブトムシのマットとかも通販でできるようになる可能性も、発展していく可能性が、そう、別にその2日3日後の話とかじゃないけど、はい、1年後2年後みたいな感じでそういうのも出てくるかもしれないんで、はい、引き続き、深山農園さんの方も注目してみててください。はい、はい、そんな感じで、今回の動画も、以上とさせていただきますけども、まあ、概要欄にいろいろと、見てほしいものあったりしますので、そちらの方もぜひご覧ください。そんな感じで今回の動画は以上です。ご視聴ありがとうございました。